こんにちは、たかしです。本日は4月29日土曜日、週末ですので、来週5月1日からのポンド円の相場の見通しをしていきます。まずは冷やしからです。昨日はようやく動き出したというところですね。今までなかなか動ききれなかったのが、ここで値固めをしてそこからの上昇になってきたというところでしょうか。現在は直近の高値付近ですね。このあたり、この三角持ち合いの上限付近、171円から172円というところ、だいたいそのあたりが一旦のターゲットになってくると思います。現在地が171円ですので、ここから172円の間ぐらいっていうのは一旦上値が重くなりそうなところ。ただここを上抜けてくると次は175円というところが視野に入ってきますので、その辺に注目ですね。現在は直近の高値付近にありますので、このあたりで一旦の調整の下落をつけるのかどうかというところに注目です。日足のストキャスティクスはもう少し高値圏まで距離がありますが、過去のこの高値圏からのデッドクロスを見てますと、このあたり4月の上旬での下落、そして4月の20日ぐらいからの下落、このあたりの下落とストキャスティクスが一致してきますので、そのくらいの値幅ですね。だいたいその時の下落が300から400ピプスぐらいの値幅で調整をしておりますので、今回もストキャスティクスが高値圏に入ってくれば、そこからそのくらい3円4円ぐらいの下落っていうところは考えておくのがいいと思います。そして大きなローソク足が出た時は、その後は調整の下落もしくは横ばい、月曜日はほぼほぼ動かない可能性もありますので、金曜日乗り遅れたからといって月曜日すぐにそれに乗っていくと最高値を掴んでしまう可能性が高いですので、そこは注意です。では4時間足です。4時間足には金曜日の安値から金曜日の高値にフィボナッチリトレースメントを引いてます。まだここから伸びるかもしれませんので、これはまた伸びたら引き直しになるんですが、今一旦金曜日の高値で天井をつけたと考えますと、ここからの調整をどこまでつけるのかっていうのを見ていきたいんですが、まずは 23.6% ですね。結構強く上昇してきておりますので、23.6% の170円ぐらいのところまでの押しをつけに行くのを待ちたいところ。ただこれだけ強く上昇してきてますと、もっと浅い押しからの上昇っていうことも考えられますので、時間足を落としていって GMMA と接触するあたり、そのあたりで反発上昇するようですと、その流れに一旦は乗っていくのがいいかもしれません。ただ先ほど日足のところでもお話ししましたが、172円ぐらいまでの間っていうのは上値が重くなってくるところになりますし、一旦天井になりやすいところですので、現在地から172円ぐらいの間では一旦天井をつけて大きく下落する可能性が十分に考えられるところですので、そこには注意ですね。ここからの上昇、基本的に今は押し目買いなんですけれども、ここからの上昇は十分慎重にする必要があります。4時間足のストキャスティクスも高値圏ですね。ただマクディがかなり強いので、浅めの押しでもう一度上昇していくだろうという、そういう印象はありますので、浅く押しをつけたところからの上昇、時間足を落として下げ止まったところからの上昇を狙っていくのがいいとは思いますけれども、ここからどんどん高値追いしていくのかっていうところは疑問ですので、その辺は注意が必要です。理想的な押しはこのあたりですね。先ほど 23.6% と言いましたが、それは押しが浅い場合ですので、理想としては 38.2% のこの緑ゾーンです。169円ぐらいですね。そのあたりまで押しをつけてくれれば、そこからは大きめの上昇をイメージできますが、現在は押し目買いと言いつつストキャスティクスは高値圏にありますので、そこは注意です。過去の高値圏からのデッドクロスっていうのはこのあたりですね。4月の25日ぐらいからの下落になりますので、この下落が2円幅ぐらいありますので、そのくらいの幅の調整下落は考慮しておいた方がいいと思います。では1時間足です。1時間足はもう強く動きすぎてよくわからなくなってきているんですけれども、先ほどのフィボナッチリトレースメントはここから引っ張ってます。金曜日の安値ですね。本来ですとこのあたりですね、4月の25日の安値から昨日の高値ぐらいまでのところにフィボナッチリトレースメントを引っ張るのがいいんでしょうけれども、こういう強い上昇の時っていうのは、この強い上昇の視点から引いておくと、その 23.6% ぐらいで折り返すことが多いです。もちろん今回の場合はかなり強いので、もっと浅めの押しで上昇していく可能性もあるんですけれども、一旦の目安としてはここに引いておくのがいいですね。もしくはここに一度戻しをつけてますので、昨日夕方に一旦下落をしてますが、その安値から昨日の高値ぐらいまで引っ張って、その 23.6% とか 38.2% ぐらいのところを見ておくのもいいかもしれません。ただ先ほども言いましたが、4時間足のストキャスティクスは高値圏、そして1時間足も高値圏ですよね。ですので今このポイントから押し目買いをするので
ではなく、一旦の下落を待ってからのおしめ買いですので、月曜日はそのチャンスが来るかどうかというところですね。月曜日は1日調整の下落で終わるかもしれませんし、もし高値圏で張り付くのであれば、その小さくレンジを作った底値ぐらいからの短く上昇っていうところを狙っていってもいいと思いますが、やはり日足4時間足ともにストキャスティクスは高値圏に来ておりますので、ここからはいつ下落してもおかしくない、そういうところにありますので、ロングエントリーは慎重にしていく必要があります。だからといってここでの逆張りショートっていうのは危険です。現在は強く上昇中、陽線と陰線の数を見ても圧倒的に陽線の方が多いですので、ここでの逆張りは危険なので、調整の下落を狙うのではなくって、調整してくれば次の上昇を狙っていくのが安全です。ただしその上昇っていうのも高値圏にあるので注意。明確に日足の最高値の172円を上抜けてくれば、そこからの上昇についていってもいいかもしれませんが、かなり金曜日上昇してきてますので、ここからの上昇を狙うのではなくて、ここから上昇を考えるのであれば、一度大きめの調整をつけるのを待つ。そしてもし売りで考えるのであれば、しっかりと下落のパターンが出たのを確認してからですね。現在のような強い陽線連続の時には売りは考えない。この中で陰線が多くなってきたりだとか、直近の押し安値を下抜けてきたりだとか、そういうのがあると、そこからは下落を狙いやすいと思いますけれども、今この最高値で上げ渋っているから、ここでショートエントリーだってすると、そのまんま上に持っていかれやすい、そういうところですので、そこは注意ですね。まずは月曜日様子見ですね。一旦の大きめの調整下落をするのであれば様子見、そして短くトレードをするのでしたら、浅く押しをつけたところからの押し目買い、ただし狙うのは金曜日の高値までという、そういう感じでやっていくのがいいと思います。それでは本日は以上です。この動画が分かりやすいと思ったら応援をお願いします。皆さんの応援がより多くの初心者の方へこの動画をお届けすることにつながります。そして最後にお知らせです。YouTube のメンバーシップでは初心者の方向けの丁寧な解説動画を毎週1本更新しています。トレードの基礎が学べるメンバーシップにご興味があれば一度お試しください。また初心者ではないけど安定して勝てないという方はポストプライムでのプライム会員をお勧めしています。こちらは YouTube のメンバーシップと違って2週間の無料期間があります。プライム会員価格は徐々に値上げを予定してますので、少しでも気になる方はお早めの行動がお得です。今登録すれば値上げ後も今の価格が適用されます。ぜひ無料期間を有効にご活用ください。詳細は概要欄にあります。それでは今週もトレードお疲れ様でした。来週も一緒に頑張っていきましょう。たかしでした。バイバイ。インジケーターの使い方解説ブログを書きました。GMMA、ストキャスティクス、MACD の使い方について詳しく書いてます。まずは一度目を通してみてください。きっとスキルアップのお役に立てると思います。インジケーターは何気なく表示させるのではなく、理解して使いこなすことが大切です。また、インジケーターを使ったエントリー手法のテキスト販売を始めました。こちらは初心者から中級者向けですが、初心者の方向けの初級編もご用意しています。勝つための聖杯なんてありません。だからこそ地味にコツコツとスキルを積み上げていくものです。このテキストはそんな方のお力になれると信じています。せっかく FX を始めたのですから、明るい未来を夢見て頑張りましょう。